イベント、ニアーライトのステージ攻略。さあ、NL の8が始まるざますよ。行くでガンス。フンガー。まともに始めなさいよ。ここでも新しい敵が出てきます。まともに始まった。こいつが侵食狙撃に並ぶ難敵です。どういう風に？フィールドに立っているキャラの背後のマスが暗闇だと、そのキャラに強い攻撃をしてきます。背後の暗闇から攻撃、ホラーだ。なので、フェンもバミラも、明かりを背にして配置しています。配置が難しくなるね。はい、ただでさえ悩ましい配置が、さらに制限が増えます。背後を照らすキャラの背後を照らすキャラの背後を照らす。それを解決できる配置方法としては、例えば、このように向かい合わせにすると、お互いに背後をカバーできます。ほうほう。他には、背中合わせにする手もあります。でも、配置するまでが大変そう。はい、それはありますね。そのバックアタック騎士が真ん中に出てきました。騎士かどうか知らんけど。知らんのかい。こいつは攻撃力も防御力も高くて危険ですので、止まってくれている間にムースで倒します。ムースいつ置くの？今でしょ。遅かったね。中央に置く前に、右の先方を重装に交代しました。なんで？この後出てくる術師に、重装が撃たれないようにです。術師まで出てきた。この術師は範囲攻撃をしてきますので、中央のキャラ一人だけで受けるようにします。敵の範囲攻撃が痛い場合のセオリー通りですね。ほうほう。左はこの後敵が増えますので、医療を範囲術師に交代して、さらにムースをメランサに交代します。あれ、ラバが範囲攻撃食らってるけど、これもセオリー通りか。計画通り。嘘です、ただのミスです。まあ倒されなかったしいいかなって。スキル使わせてから交代すればよかったですね。カーディのところは回復がいなくなっちゃったけど。そこはカーディのスキルだけで耐えれちゃうんですよね。ほうほう。右ルートは強い敵が出てきたり、メランサが撃たれまくったりしますので、ヘイズとか医療とかのスキルを使います。そういえば、新敵は最初だけなのね。ですね。今回は顔見せだけです。どのくらい強いのか全然わからなかったんだけど。まあ、バックアタックの力を発揮されたら、こっちが崩壊しますので、そりゃステージ攻略に出ないですよね。そっか。このイベントのように、ギミック重視の時は、敵の強さはそれほどでもないことが多いんですけど、今回はギミックが難しい上に、さらに敵が強いです。ギミック解析も強敵撃破も両方やらなくちゃいけないのが、ドクターの辛いところだな。ナイスクリア。ご視聴ありがとうございました。